ラケットを握り始めたばかり、3歳の頃の愛ちゃん。こんな小さな時から大人に混じって練習、踏み台に登って一生懸命ボールを追います。こちらは愛ちゃん初めてのインタビュー、まず名前を言ってください。そして4歳で全国大会に初出場。愛ちゃんが年上の子たちを相手にどんどん勝ち進むたびに会場の空気が変わっていきます。よーし。福原愛、1988年11月1日生まれ。1990年代から2010年代にかけて活躍した日本の卓球選手。宮城県仙台市生まれ、身長155センチメートル、史上初の全日本グランドスラム達成者であり、五輪2大会連続のメダリスト。 ITTF 世界ランキング最高位は4位、2015年10月、段級位は7段。日本では幼少期からテレビなどマスメディアに頻繁に登場し、卓球の愛ちゃん、天才卓球少女、愛ちゃん、泣き虫、愛ちゃん等と呼ばれ、国際大会で活躍するようになってからは中華圏でシャオアイやツーワーワー等と呼ばれ親しまれている。その注目度から内閣府災害被害を軽減する国民運動サポーター、中国党との間のさまざまな親善大使、出身地である仙台市の観光大使、 CM 出演なども務めてきた。秋田県大曲市、現大仙市出身。2013年10月6日逝去の父親、当時宮城県仙台市で会社経営と、宮城県豊根郡石越町、現登米市出身の母親、元卓球選手との間に、1988年、昭和63年11月1日に宮城県仙台市の病院にて出生。福原自身は仙台市青葉区国見ヶ丘出身としている。愛という名は出生の1年前に亡くなった祖母愛子からもらった。10歳年上の兄が東京在住の中国の卓球元チャンピオンに仙台に来てもらって、1から2回月の指導を受けていたが、費用面から仙台に移住してもらって毎日指導してもらえる環境を整えた。このような環境下、母と兄の影響で1992年、平成4年8月13日に母からラケットをもらい、福原も卓球を始めた。すなわち3歳9ヶ月から卓球の英才教育を受けたが、プレーするには身長が低かったため、ゴミ箱や並べた缶詰の上に乗って高さ調整をして、平日4時間、休日8時間の練習を毎日欠かさず行った。また週末になると栃木県の有名な卓球クラブに出向き、泊まりがけで練習した。練習を始めて数ヶ月でミスなく100本ラリーができるようになり、4歳6ヶ月で1000本ラリーができるようになった。初の公式戦出場は1993年、平成5年6月、4歳児に開催された宮城県小学生卓球選手権大会であり、同大会で優勝、全国大会の同クラスでもベスト16に入った。公式戦中に泣き顔を見せたのはこの4歳の時だけである。マスコミは幼稚園生が小学生のクラスで快進撃を続ける姿に注目し、天才卓球少女と報道した。これ以降行く先々にマスコミが集まるようになるが、4歳でテレビでの初インタビューを受けた天真爛漫に振る舞う福原は、テレビでもしばしば取り上げられ、卓球の愛ちゃんとして知られるようになり、また厳しい練習にも泣きながら耐える姿や、試合中に不利になり始めると泣き出す姿から、泣き虫、愛ちゃんとも呼ばれるようになって、一躍国民的アイドルとなった。同年12月10日放送のフジテレビ第2回明石家さんまのスポーツするぞ大放送に出演すると、番組内での対戦で明石家さんま、当時38歳が福原、当時5歳を泣かせた。デーモン小暮との対戦でも泣かされた。同年12月にはうっちゃんなんちゃんの南原清隆、出店無効が泣いたひとときの愛ちゃんと記念撮影を撮るという企画で福原と対戦して泣かせた。初泣き初打ち、お正月の愛ちゃん、八丈島で、日、
特訓。でも母との千本ラリーが完遂しなかったため、泣きながら再度ラリーを続ける姿が放送された。すなわち公式戦では4歳児にしか泣いていないが、後に福原が泣くまで撮影が続けられたと語ったように、長年あっぱれさんま大先生に出演し、子役の扱い方を知っているはずの明石家さんまが泣かし、南原は泣かすことを公言して対戦し、母親から泣かせ方を伝授されるなど、バラエティ番組では制作側によって意図的に泣かされ、その泣き姿がスポーツ報道における福原の紹介ビデオ等でも繰り返し放送されたことで、まるで子役タレントのキャッチコピーのような泣き虫、愛ちゃんというイメージが固定化されていった。その一方、同年の大会以降も数ある大会で優勝し、史上最年少記録を多く作っていくことで、天才卓球少女の名にたがわぬ活躍を続けた。中国での福原への関心も高く、ヤフーの中国サイトが2005年4月に発表した世界卓球8大美女に福原愛が選ばれた。日本人では他に柏木由紀が選ばれている。当時の小泉純一郎首相の靖国神社問題などで、中国では反日感情が高まり、日本に冷たい態度を示すことが多かったが、そんな中で福原のニュースを中国英字紙チャイナデイリーは2006年3月16日付紙面の一面トップで、卓球の中国長級リーグの広東省チームに移籍した日本人選手福原愛のカラー写真を掲載した。写真は赤いユニフォーム姿の福原が地元の子供たちに囲まれ笑顔を見せているもので、福原を著名な日本の卓球選手と好意的に紹介した。福原は日本の中国大使館を何度か表敬訪問しており、中日友好の色紙を持って王毅駐日大使当時と撮影に応じた。他にも日中友好関連のイベントに招かれている。2008年2月の第49回世界卓球選手権団体戦では、福原愛永遠支持と横断幕を掲げた素数人の中国ファンが応援したり、日本韓国戦で福原が5番手で登場し接戦をものにした試合を中国メディアは、福原選手が大逆転演じる生徒日報冠類の福原愛、観客が力くれた新浪体育、みんな福原愛ちゃん大好き、ひとしろ万宝など福原を中心に見出しや記事を構成した。またインタビューを、中国語も英語も流暢で立派だと褒めたたえるところもあったひとしろ万宝。同年4月には、福原愛は現在日本のナショナルトレーニングセンターで北京五輪に向けて積極的にトレーニング中と中国紙が報じた。上海万博事務協調局は24日、2010年の上海万博の日本親善大使に卓球の福原愛選手ほか2名に決定したことを発表した。同年4月26日の聖火リレー長野市では、当初日本オリンピック委員会からの出走依頼はなかったが、中国側から中国大使館枠で参加を要請され走った。福原の走る姿は中国でも新聞の一面などで大きく報じられた。同年5月7日、胡錦涛国家主席が来日し、早稲田大学で特別講演した折に大学構内で卓球対戦した。胡錦涛に随行していた中国チャンピオンの王楠も参加。同席した日本の福田康夫首相も卓球に誘われたが増えてだということで断ったため、4人のダブルスではなく3人の変則卓球となった。この模様は日中両国で報道された。胡錦涛は福原に、あなたは私のことを知らないかもしれないが、私はあなたのことを知っていると話しかけた。同年9月27日、山東省の延滞市沖の豪華客船で行われた王楠の結婚式に、王楠の介添え役、中国のメディアは万娘と表記として、セクシーなベアトップのドレス、中国のメディアは青函帝胸装と表記を装って出席した。中国のメディアはこのニュースを大きく報道した。王楠夫妻はすでに2005年10月に結婚していたが、北京五輪のために式を挙げていなかった。なお新郎の介添え役は当初王光が務める予定だったが、彼の試合があったためにバリンが行った。ジャン・ホンジェと福原愛の馴れ初めは、ジャン・ホンジェは台湾の卓球選手です。世界中が盛り上がった2016年夏のリオオリンピックにも出場していました。
残念ながらジャンホンジェにメダル獲得のニュースはありませんでしたが、オリンピック後ジャンホンジェは素敵な報告で日本国内を盛り上がらせています。それはジャンホンジェと同じく卓球選手であり日本代表選手でもある福原愛との結婚報告でした。同じ競技をしているとはいえ、台湾と日本と離れた土地で生まれ育っていたジャンホンジェと福原愛、2人はどこで出会い愛を育んできたのでしょうか。ジャンホンジェと福原愛は1989年生まれの27歳で同じ年。ジャンホンジェと福原愛の出会いは中学生の頃にまで遡ります。ジャンホンジェと福原愛は彼女が ITTF ワールドツアーで武者修行していた際に出会いました。当時すでに実力があり人気選手だった福原愛に比べて、当時はまだ実力が発揮できていなかったジャンホンジェ。そんなジャンホンジェにとって福原愛は高嶺の花だったといいます。そんなジャンホンジェと福原愛ですが、2014年年末頃に急接近し、2015年春頃から付き合いを始めたそうです。急接近の理由は腰の怪我をした福原愛にジャンホンジェが SNS を通じて怪我を気遣うメッセージを送ったことからでした。アスリートにとって怪我は大きな試練です。その辛い時期を精神的に支えたジャンホンジェの優しさが福原愛の心を掴んだのかもしれません。ジャンホンジェが生まれ育った台湾やお隣の中国は言わずと知れた卓球王国。そのためプロの卓球選手ともなると年俸は軽く1000万円を超えるといいます。さらに選手の育成強化対策として国からの補助金も加算されるとか。現在はチェコのヨーロッパリーグに参戦しており、そうしたツアー賞金等も入ってくることから、ジャンホンジェの年収も1000万円以上はあるそうです。福原愛との結婚で注目が高まるり、 CM 出演などの副業もできればジャンホンジェの年収はさらに高まることも考えられます。そんなジャンホンジェの実家は台湾の新竹市にあります。台湾の新竹市といえば台湾のシリコンバレーとも呼ばれ、日本企業も多く進出している都市。ジャンホンジェの実家は父親が日系企業に勤めていることもあって親日家との情報もあります。ジャンホンジェは2007年から2009年に開催された台湾選手権男子シングルス部門で3年連続優勝を果たしていることからもその実力の高さがうかがえます。さらに同年2009年のユニバーシアード大会では男子シングルスと混合ダブルスで金メダルを W で獲得しました。高校決は日本国内での知名度こそありませんが、福原愛と同じく台湾国内で敵なしの一時代を築いていたことがわかります。今年行われたリオオリンピックでは台湾代表選手として団体戦に出場したジャンホンジェ。台湾チームは初戦で世界ランキング2位のドイツに3-1で敗れ、初戦敗退となってしまいましたが、台湾チームで唯一1勝を挙げたのがジャンホンジェでした。そんなジャンホンジェの世界ランキングは最高順位が2014年11月の47位、2016年10月時点では78位です。福原愛の世界ランキング10位に比べるとやや劣る印象があることは否めません。高校決は2016年まで合作銀行卓球隊というチームに所属していました。合作銀行とは台湾台北市に本社がある大手銀行、日本風に言えば都銀の卓球部に所属している感じになるでしょうか。そのためジャンホンジェは一応台湾の銀行マンということになります。そこから TCC ハーゲンというチームに所属し、強者揃いだというチェコのヨーロッパリーグに参戦中していました。その後2017年からは沖縄を拠点とするクラブチーム琉球アスティーダに移籍。同チームは2018年秋から開幕する日本初のプロ卓球リーグ T リーグに所属しています。これからジャンホンジェの活躍を日本で目にする機会も増えていきそうです。ジャンホンジェと福原愛の結婚会見はそれぞれの母国である日本と台湾で計2回行われました。日本での結婚会見では美しい着物姿の福原愛を見守りながらスマートな対応を見せたジャンホンジェ。
台湾での結婚会見でも福原愛を気遣いながら男らしくリードする姿を見せたことで日本国内での知名度と好感度を一気に押し上げました。妻となった福原愛の内助の功を得てジャンホンジェの実力はどこまで上がってくるでしょうか。さらなる奮起を期待するとともに日台の架け橋としても活躍を期待します。繰り返します。日台は元祖兄弟だった。世界は元祖兄弟だった。私たちは同志だった。敵は別にいます。もう一度手を取り合いましょう。